こんにちは。嬉野ホットステーションの時間です。今回は第51回県茶祭の話題、マイナンバーカード時間外受付について、市史編纂室嬉野市の古文書や昔の写真はありませんか、みんなで楽しく学ぼう手話コーナーなどをお届けします。それではどうぞ。5月1日土曜日、豊玉姫神社において第51回県茶祭が催されました。県茶祭は88夜に合わせて行われ、神前に新茶を奉納し、祝詞をあげることで今年の収穫への感謝の意を表します。神事では嬉野に茶の栽培を広めたことで、茶祖と呼ばれた吉村新兵衛をはじめ、嬉野茶の発展に尽力した先人たちの功績をたたえ感謝し、これからの茶業振興を願います。今回で51回を数える県茶祭には、今年もお茶の生産者をはじめとした関係者の方が参列されました。神前に新茶を奉納します。4月に行われたお茶の初入札会では、過去最高額を記録し、今年も大変良質なお茶が奉納されました。玉串を奉納し祈願することで、来年の豊作への祈りを込めます。今年産のお茶は4月の高温と天気に恵まれ、ここ数年で最高の新茶が収穫されています。5月に入り、今年は茶生産も終盤に入ってきますが、生産者も最後まで精一杯努力をして美味しい新茶を生産しますので、茶商の皆様方にも自信を持って販売いただきたいと考えています。この新茶の時期を2年連続こうした人の流れが抑制される局面で迎えるということでありますので、これまで以上に我々が産地一丸となって販売、そして消費拡大に取り組む、そしてこの産地を守る取り組みをですね、しっかりやっていかなければならないということをですね、今日ここにお誓いを申し上げるということになったんだと思っております。おいしいお茶をいただけることに改めて感謝をする、とても大切な機会となりました。市民課からのお知らせです。マイナンバーカードの交付申請窓口の時間外受付を行います。これまでお仕事や就学の都合で平日開帳時間に来庁できなかった方は、ぜひご利用ください。開帳時間は第2火曜日午後5時15分から午後7時まで、第4土曜日午前8時30分から正午までです。以上、市民課からのお知らせでした。嬉野市市史編纂室からのお知らせです。市史編纂室では、旧嬉野町史、旧塩田町史に代わる新しい嬉野市史を編纂しています。嬉野市史を作るために嬉野市の歴史を物語る資料を収集しています。江戸時代や明治時代以前のものだけが貴重なのではありません。大正、昭和、平成の冊子や書類、
書き付け1枚からも歴史を読み解きます。次のような資料をお持ちの方はご連絡ください。嬉野市及び旧町村に関する写真、これは明治から昭和の古い建物や地域の風景、祭り、行事、またはお家での年中行事の様子を写した写真などです。次に、役場などから配布された観光物や書籍、昔の商店のチラシなどもお家の押し入れにありませんか？映像記録などもありましたら、いい資料となります。古文書や古い日記、商売に使っていたメモ書きである覚書なども収集しております。嬉野市にちなんだものなら、どんなものでも構いませんので、嬉野市歴史民俗資料館2階にあります志士編纂室にご連絡ください。電話番号は0954-68-0171です。また志士編纂のため調査員がお墓や石碑などの石造物や動植物、地質、民族、建築など現地調査を行っています。ご理解とご協力をお願いいたします。嬉野市志士編纂室よりお知らせでした。健康づくり課より令和3年度子宮頸がん予防ワクチンの接種に関するお知らせです。子宮頸がんは日本では毎年約1万人が罹患し、約2800人が命を落としている病気です。原因は性的接触によって感染するヒトパピローマウイルスです。このヒトパピローマウイルスはワクチンを接種することで感染を防ぎ、子宮頸がんの発症を防ぐことができると考えられています。今年度令和3年度は平成17年4月2日から平成22年4月1日生まれ、小学6年生から高校1年生相当の女子が予防接種の対象です。接種方法は希望する医療機関に直接電話等により予約を行ってください。かかりつけの医療機関または佐賀県予防接種広域課加入の医療機関で予防接種ができます。副反応は接種部位の痛み、腫れですが、まれに重い症状が出現することがあります。予防接種後気になる症状が現れたときはすぐに医師に相談してください。予防接種を受ける際は母子健康手帳、予診票をお持ちの上、医療機関で受診してください。予診票は塩田庁舎健康づくり課または塩田保健センターにご用意しています。お手数ですが健康づくり課までお越しください。このお知らせはあくまで接種についてのお知らせであって、予防接種を推奨するものではありません。ご本人、保護者様でよく話し合いの上、予防接種を検討してください。ご不明な点は嬉野市役所健康づくり課へお問い合わせください。以上、健康づくり課よりお知らせしました。皆さん、こんにちは。嬉野市心の架け橋手話言語推進委員の中村です。平野です。宮崎です。みんなで楽しく学ぼう手話コーナー。このコーナーは楽しく手話を学んでいただき、手話に親しんでいただこうというコーナーです。今回の手話は鹿児島です。私たちにとって身近なフレーズですね。それでは早速覚えていきましょう。どうぞ。
起立。今から授業を始めます。礼。お願いします。着席。2023年と2024年に九州で大きなスポーツの大会が開かれます。それは一体何でどこで開かれるか分かる人いますか？はい、2023年は鹿児島で国民体育大会と全国障害者スポーツ大会が開かれます。正解です。それでは2024年には何がどこで開かれるか分かる人いますか？はい、2024年は佐賀で国民スポーツ大会と全国障害者スポーツ大会が開かれます。大正解。2年連続で九州で開かれるため双子の大会として準備が進められています。そしてサッカーの大会はコクスポと呼ばれているんですよ。選手のみんなには頑張ってほしいですね。そうですね、たとえ雨が降っても必ず応援に行きましょう。それでは今回の手話、鹿児島の動作を説明します。右手の人差し指、中指、薬指の3本の指を立てて、こめかみから半回転させながら上げます。これは鹿児島の最初の漢字の鹿の角を表しています。皆さんもご一緒に、鹿児島、鹿児島、続けて指文字コックスポの動作です。コクスポ、コクスポ。今回の手話は鹿児島でした。普段の会話の中でも使ってみてくださいね。それではまた次回もお楽しみに。5月の塩田町の休日在宅当番医はご覧の通りです。続いて嬉野町です。5月の小児時間外診療はご覧の通りです。5月の塩田町の保健行事はご覧の通りです。続いて嬉野町です。5月の塩田町の相談日程はご覧の通りです。続いて嬉野町です。今回の嬉野ホットステーション、いかがでしたか？次回もお楽しみに。